りの駅、バスターミナルがあって、カメのバスターミナルがあって、今からパタヤに行くんだけど、その前に前から気になったんでね、一方ご利用するなんか気になったんだけど、一回目の広島なら初めて広島、スケメンのジョーというところです。城と書いてジョーで、ダミー入れておりますから動いておいていただきます。で、その中で、濃厚醤油ラーメンで、なんかセットで頼むとね、これ濃厚醤油ラーメンですね。セットで頼むと、他にいろいろあったらチャーシュー丼にしたんだけど、あと飲み物ね、これは国家のウーロン茶ということで、こんな感じだけどね。これで270番、これ単体で言うと200なんで、まあ270番でいくらぐらいだ、単体に最初21、900円ぐらいで単体で言うとね、ちょっと高めにしか日本と変わらないんだけど、こっちは本当に人気です。だから、そう考えて人件費も家賃も安いし、光熱費もね、まあ、利益率はやっぱり日本の飲食業が高いなって感じがします。だから結構皆さんも、海外で飲食業もいいかもしれませんね。ということで今いただきます。味をちょっと。麺はやっぱ中太縮れ麺、美味しいね。あ、これ美味しい美味しい。全然美味しいですわ、これ。海外たまにね、まあ、ここだかなって言われる、ここはね、結構美味しいですよ。お世辞抜き。自分がお世辞抜き美味しいというか、本当に美味しいと思うんですね。微妙だと思ってるから、本当にお世辞抜き美味しいなって言われる。うまい。なんでまあ、皆さん覚えていただきます。